みんな持ってますよね、うん、結局よくこうおばあちゃんでもおじいちゃんでも、うん、自分の若い時の話ができる幸せっていうのはあると思うんですよ、うん、過去を語れる幸せみたいな、それをこう歌というのはあの単なるそのワンフレーズであっても千差万別でしょ、うん、サミさん歌うの、あのサミさんがこう奏で歌うっていうのと A さんが歌うの全然違うから、そこにこう人生のこう過去の話が、うん、こう染み込んでるわけですよね。そうなんです、うん、もうそういうことを分かってもらえるとものすごく嬉しいよね。いやもう私もそう思います、ね、このワンフレーズを歌うために後があるみたいなところってありますからね。 あります、うんうん、だからサミさんの、あの私もね、なんでサミさんのことを知ったかというと、まあ、共通の友人の 宮内さんってね、宮内さんがすごいこの歌を聞くとあのなんかこう血肉湧き踊るじゃないですけど、こうなんかやる気になって一日今日も頑張ろうってなる、ありがとうございます、なんていうブログを読んでた、宮さん、おさむちゃんですね、おさむちゃん、ね、この間おさむちゃん、ね、はい、対談しましたけれども、ね、で彼のそれを見てた時にちょうどね、北原さんの佐島でそうだそうだそうだ、よくよく実は北原亭でそうだそうだお会いして、俺があの芝生で寝ちゃった時ね、そうそうそうすごくね、今ちょっとスリムになられましたけど、その時はあのちょっとだけね、あの時があの人生最大に太ってた時ですねそうですか、そこもまたなんか魅力的でしたけど、いや、ありがとうございます。その時に、うん、うわ、あの歌を歌ってらっしゃるということで、あの歌声をですからあの紹介されたフェイスブックに飛んで、あの YouTube ですね、はい、に飛んで聞いた時に、うん、やっぱり人生感じましたもん。ありがとうございます。あの単なるこう薄っぺらい感じのノリノリとかそういうことではなくて、うん、なんだろう、こうアンカー打ってましたよね。本当ガッツンガッツン、そう言っていただけるともう頑張ってきた甲斐があります、ね、うん、いえいえ、だからなんかこう歌手を目指してそのボイトレをして、まあ、それもそういう道はあるけれども、うん、歌手だけを目指して歌だけをっていうことよりもこう人生のなんかいろんな波があって、でそこで悲しいこととか、まあ、裏切られたりとか、なんかいろんなことがこの歌のワンフレーズにカツッと乗るともう本当にこっちまで響いてきます。ありがとうございます。だからもうあの悲しいことあるだとか難しいことあるだとかって、その時はきついけれども、これ実は全然悪いことじゃないのかもしれないなとか思うんですよ、うん、後でだからそれが後でドーンと聞いてくるってことあるじゃないですか、うん、ありますね、今本当の話にそうやって言っていただけることが多いんで、うんうん、これもうあの時頑張ったからとかって思うもんね、うん、そうですね、だからあとになって考えるとあれはあれであってよかったのかなとか思いますよね。その、まあ、昇華の話にちょっと戻してみると、うん、昇華、私もちょっと昇華をあのそこに昇華がこれから世界の、まあ、日本の文化伝統としてそれからあの継承していかなきゃいけない美しい言葉として、うん、一番端的に昇華っていうのはいいなと思って、まあ、若者とちょっと一緒にあのやってるんですけど、うん、その昇華という言葉一つ一つあのにあるそぼろ月夜にしても、うん、それから赤とんぼにしても、うん、その自分の中のエクスペリエンス経験の中の赤とんぼと他の人の経験の中の赤とんぼと違うと思うんですよ、うん、例えば田んぼのないところに育った方が赤とんぼを歌う、あるいは本当にあぜ道をよく小さい頃は歩いてて見た赤とんぼを歌う、これって違うと思うんですよ。違いますよね。でそれがそのいろんな経験の中でその一つのワンフレーズを歌った時違うっていうふうに思うわけですよね。日本の美しい風景光景を伝えるのは写真よりも、うん、もしかしたら歌の方が、いやもう全くそうだと、あのね、うん、僕思うんだけど、うん、例えばじゃあこの間本当にライブの中でふるさとっていう歌のワンフレーズが入ることがある、それを聞いて涙が出ましたっていう小学生がいるわけですよ。ところがこの子は田んぼを見たことなければ、もちろんウサギを追ったことなんかないわけで、僕もないけどね、うんうん、そうですね、うん、ないけれども、でもあの歌は好きです、うん、でもうあの歌を聞いて涙が出ましたって言ってくれるわけですよ、そういう小学生が、うんうんうん、あのね、あの日本人のこう DNA に刷り込まれてるのではないかと思うんだね、思う、うん、だそれが例えばの話、うん、じゃあ写真で出てこなかったものであっても、うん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 、歌とかの場合メロディーとか言葉とか、うん、まあ、耳から入ってくるものっていうのは結構の
ビジュアルがない分、うん、そういう DNA に入ってるビジュアルを呼び起こすとか、そんなのがあったりしないかなとか思うんだよね。知識って五感を働かせなくていいじゃないですか、うん、そうそう、あの嗅覚、うん、触覚とかね。でも音に入ってきて言葉として乗ってくると、それがあのもう本当それこそ、そうだ、そう、知識吹っ飛ばして、そう、後ろにこうダーッとつながってる DNA とか、うん、祖先とか、うん、もう何代前かの、うん、そうこうウサギを追ってた人たちが、うん、こうヒュッと急に、だってウサギ追ってるやつなんかいないんだから、もう今絶対にコブナ釣ってるやつとかいないけど、あ、釣ったなとか思うじゃないですか釣ってないくせに。コブナですからね、うん、フナじゃなくてコブナですからね。そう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 、まあ、ちっちゃい子だったらコブナなんだろうかなと思ったりとか、 それぞれのその記憶とか、うん、それぞれの、まあ、DNA によって遊びとか、うん、そのロケーションが違うから違うわけですよね、うん、歌い方だけではなくて、そうだから絶対知識とは違うものっていうのが、うん、言葉であってもね、うん、音に乗って入ってきた時に継がなきゃ友がきって言われたって、うん、そんな言葉日本語で今もう知らないもんね。そうですね、継が虫もいないのにもう、そうですね、だからでもなんとなく意味がわかるっていうのは、うんうん、なんかこう DNA にすり込まれたものがこう入ってくるんじゃない、うんうんうんね、それがだから例えばああいうものを作ってくる天才の技というかですね、うん、なのかもしれないな。